孔明、うん、俺はお前を飼ってるんだぜ。こんなヘタレとくっついてないで俺の派閥に入るよ。やだ、口臭いんだもん。孔明行こう。孔明、俺はお前を飼ってるんだぜ。こんなやつとくっつかないで俺の孔明、俺はお前を飼ってるんだぜ。懐かしいね。このシーン本当大変だったな。なんで？周平くんが面白すぎて。本当にガチで俺口臭くしてたもんね。何その役作り？何その役作り？俺全然分かんなかったんだよ。どうやんの？でも無駄に息かかせてくるんですよ。